はい。続きをやったんですけど、SD カードにうまく録画されてなくて、データが残ってなくて、甘皮を取ってから、それから、この、節の処理と、肉付けやって、で、火入れもして、で、印籠をくっつけたんだけど、編集しようかと思って SD カードを見たら、データが残ってなくて、なんかカメラの調子が悪かったのか、俺のやり方が悪かったのか分かんないけど、それでしょうがないから、もう一回同じことやったんです。同じことやろうと思って、やったんだけど、それも残ってなかったんだよね。もうなんか嫌になっちゃって、ざっとね、また、これ、だから、甘皮を取った状態だとして、これが。で、あと、節処理。で、火入れも、まあ、全部やると、1時間ぐらいかかっちゃうから、もうやりたくないから、はっきり言って。これでもうザザッという感じで、こうやってやろうかと思って、本当に申し訳ないんだけど。これが初めやったやつで。あと、糸巻いて、ガイドつけて、やればいいんだけど。うん。こんな感じかな。よいしょ。もう初めから最後までやるって言ったから、このままやらないわけにはいかないだろうから。よいしょ。前回こう、甘皮全部取ってって、ほんで、このね、節のところ、こう、黒くこう汚れが溜まってるんだよね。これをペーパーを折って、汚れをこう取っていく。取っていくんだけど、取って、ここの間も綺麗にこう、ペーパーかけて、こんな感じで。ここなんて黒くてわかりやすいかな。
これずっと全部やってって、で、あと節。節は、これ切り出して、こう、枝がいっぱいこう生えて切り出してきて、その切り出してきたときに、この節をもっとちゃんと切ればいいのに、なんかしなきゃ中途半端に残してるんだよね。切り出してきて、枝を切るときにこっから切れば、こんなことしなくてもいいんだけど、なんかよくわかんないの、中途半端に残してるんだよ。こうやって切って、まあ、切ってっていうか、まあ、ここ処理は、ここの凹んでるところ、ここの根元に汚れが溜まってるから、これをきれいにこう取って、こんな感じかな。で、これなんと黒くこれがあるんだけど、これなんかっていうな。こんな感じで切ってって、じゃあ、ペーパーで最後、節をきれいにして、俺の場合はもうこれでいつも、このミニルーターでいつもやってるんだけど、なんでこんな節を残してあるのかよくわかんないんだけどね。
こうやって仕上げていって、で、節をもうきれいにしたとして、で、火入れも、まあ、そうだね。そんな、ガクガクなってないけど、まあ、ちょっと、一応やろうか。これ自分が作ったため木なんだけど、こっちは、サートシから持ってきたやつ。これ、この3本。こんなこと言いながら3回目なんだけどね。一人でブツブツ言いながら4時間ぐらいダメにして、無駄なことをやって、なんかもう嫌になっちゃってね。これね、やるからね。ここをこうやると、ここが割れちゃうから、こっから、下から順に上にやっていく。完全にこれ色が変わったよ、ほら。これで、まっすぐなんだよな、大体。
節の処理をしてないから、ちょっとガクガク見えるけど、ほぼほぼ、これでまっすぐなったんじゃない？よし。そしたら、この肉付けをやって、印籠さして、もう同じこと3回目だからね。よいしょ。
よし、これで、エポキシのボンドをつけて、ここに。で、これで、まあ、つけたとして、この状態にして、金巻きして、ここに印籠。9.5。まあ、これだな。こうやって芯をこう入れて、ボンドで固めて、芯を入れて、竿として節から1センチぐらいやってたんだけど、俺はいつも2センチ、2センチぐらい入れてたのかな。面を取って、曲がってるんだけど、
9.5。9.5。で、これが今 9.5 だから、次の7ミリ。7ミリを、で、ぐらいのやつで、節を1回抜いて、見てよ。食っちゃった。よいしょ。これで、まあ、エポキシをつけてね、突っ込んで、これで、このぐらいまで入ってるから、折れるのは大体ここから折れるんだよね。ここで折れるか、まあ、ふもちのこっちで折れるか。ここで折れるか。インローも、この節のこっちまで入れた方が強い。手前でやると、ここで折れやすいんだけど、通してやると、節が強いから折れにくいんだよね。だけど、ここが弱いから、折れるとしたらここなんだよね。で、ここは糸を巻いて、20、30巻けば、強度を出せば、問題はないんだよ。この状態で、はい。出来上がったのがこれ。
手を抜いちゃってるけどね、俺は。本当は矢だけをこれ入れて、で、カーボンを隠すんだけど、隠せばいいんだけど、めんどくさい。俺は別にそんなこだわってないから、いつもむき出しにしちゃってる。本当はさっきみたいに、中に芯を入れて、矢だけでこうやってやれば、本当はこのやり方が本当なんだろうけど、で、まあ、こいつが綺麗にまっすぐして、ほんでこっちの穂持ちをこいつに合わせて削る中を。それが本当にやり方だと思うんだけど、まあ、俺はそんなに気にしてないから、このままでいく。よし。次は、今日はここまでで、本当はね、もう、4時間も余計なことやってんだけど、次は、これ処理して、で、糸巻いて、ガイドつけて、それで塗りに1回線塗りに入るぐらいまでかな、次は。今日は、これで終わります。